YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。相高です。ああ、綺麗にでもあれやん。その時サビ取って綺麗に取れるな。よいしょ、よいしょ。よし。じゃあ食べよう。いただきます。ベーコン柔らかいわ。寒いな、寒がってきな。おお。美味しい？スモーク。わあ、めっちゃ柔らかいな、もも肉。やばいな、これ。うまそう。ちっちゃいの。これ何？シャキシャキさっきの。うまそう。卵ちょっと切ってみるな。あ、ちょっともう固まってしもてるわ。ちょっともう固まってもうてる。何やもんな。あれ、何？ユニバのターキーの味。ターキー？あ、うまい。タヌキどうしたら増えてない？一匹な。
まあいちごのコンフェコンフィ多分コンフェっていうあ、おいしい。これは朝入りどないする？酸っぱいのがええか苦いのがほんまお茶はなおもろいか網みたいなザルみたいなでないとこうなったらでもどんどんいっていくよね。夜だからなんか知らない中途半端なそう中途半端なんか全然好きだな。はい時間が綺麗になる。ストーブの上で当たんへんのかな、クッキングシール。知ってるかなと思って。やっぱりでもあれやな、最初の落ちてる色と今の色違うわ。最初のやっぱ嘘に落ちたてる。